磨きです。また行ってきます。よいしょ。しんどいわ。めっちゃしんどい。仕上げのコンバウンドがない。仕上げのコンバウンドがない。これで、これ仕上げの前のコンバウンドな。これ仕上げのコンバウンドじゃない。仕上げの前のコンバウンド。これは。よいしょ。これまたやられるな。よし、OK。これ絶対またやられるなあ。異常やもん、これ傷つき方が。多分本人出して、ここにできる恨みあるんちゃう。これ女の人やねんか。もしかしたらそういうなんかストーカー気味なやつにつけまされてるかもしれん。最初なんか電話かけて直そうと思ってないけど、俺言うてんやんか、もう年収も古いからそんなお金かけたらもったいないんちゃうかって俺言ったんやけど、安い直したらって言ったら俺、なんかタコで酔うてるみたい、嘘で。
びっくりするぐらいな。見えてる？よし。よいしょ。できた。OK。OK。仕上げいきます。仕上げいきましょう。よし。はい、仕上げのコンパンどこやった？やばい。ない。ケチロ。ケチラのやばい。ケチラのやばい。よし。
しんどいわ。お腹も減ったしな。お腹も減ったし。こんなもんじゃん。オッケー。どうすか。こんなんもんやろ。じゃあバットパーク磨いていきます。腹減った。飯食ってくるわ。腹って死にそう。何時や今。何時や。3時やんけ。いい時間やね。はい、それで終わります。一旦切ります。